オスクって駅のコンビニ名だけかと思ってた。駅のコンビニ？でもね、ここで嘘はつかないようにした方がいいです、皆さん。マジで嫌だから、ここで引っかかるのは。皆さん気をつけましょう。テラメタル学園。今日の授業は、旅行で使える英会話、空港編でございます。Where is 〇〇。〇〇はどこですか？これはね、よく聞く文章だと思います。今回は excuse me って言葉を最初に入れますね。これはすみませんとかですね。excuse me, where is the check-in counter? チェックインカウンターはどこですかってことですね。excuse me, where is the nearest restroom? これはnearest restroom 一番近いお手洗い。これはね nearest って言葉が近い、一番近いって意味になりますね。でも nearest をなくして where is the restroom とかでも全然いいです。もしかしたら前の授業で触れたかもしれないけど restroom は日本語で言うお手洗いっていう感じの感覚の言い方ですね。他にも bathroom とかってあるんだけど bathroom はなんかトイレみたいな感じの言い方、ちょっとだけ砕けた言い方。一番丁寧な言い方だと restroom になりますね。次が Excuse me, where is the currency exchange kiosk? Currency はその国のお金のやつのことを currency って言うんだけど、で exchange kiosk が両替、exchange が両替っていうね。で kiosk が両替所の所みたいなところ。だから currency exchange kiosk は両替所のことですね。海外に行く場合は両替した方がいいので両替所を探したりする時よくあるかなと思います。キオスクって駅のコンビニ名だけかと思ってた。駅のコンビニ？そうやって呼ぶの？キオスクって知らなかった。初めて知った。逆にのっぴ知らなかったよそれ。キオスクはね、なんかのデスクみたいな言い方だね。今回はもっと細かくシチュエーションの時に使う感じの文章ですね。今回はチェックインで使うような文章です。Question: May I see your passport? パスポート見せていただけますか？で、この場合、答える余裕があれば、Here you go とかっていう風に言ってもいいです。これどうぞって言うんですね。Here you go. or または、無言で渡しても全然 OK です。でも全然、どっちのパターンでも空港の聞いてる方は別になんか、こいつ態度悪いなとかって思ったりしないので全然、向こうもね、急いでるのできっと、どっちでも大丈夫です。答える余裕なかったなでしょ？やっぱりね、緊張もあるし、あと空港ってもう全部がみんな急いでるから、もう、はいみたいな感じだから、まったりとね、会話をする余裕は、こちら側もないし、働いてる側もないので、パッとやっちゃいましょう。機内の中で、in the cabin。飛行機の中でですね、飛行機の中での会話ってあんまりしない気がする。キャビンアテンダントさんが取った時に会話するけど、それ以外の時には、なんか頼む時以外はしないかもしれないんだけど、これはよく聞く会話ですね。What would you like to eat? or what would you like to drink? 食べ物、飲み物どうしますか？これは多分長時間のフライトだったら2回ぐらいは来るよね。Beef or chicken とか意外とね、Beef or chicken って言わないんだよ。結構ね、最近はなんかおしゃれなメニューがあるので、そのメニューの名前をなんかババババババって言ってきて、何そのご飯よくわかんないんだけどみたいな時全然あるんだよ。そういう風に聞かれたりする時もあるし、言わない時多い気がする。もしかしたら、のっぴがその魔界のエアライン使ってるからかもしれないけど、日本のエアラインとか、日本初のフライトでその魔界に行くって場合だったら、もしかしたらキャビンアテンダントさんもね、乗ってる方のためにちょっとシンプルにしたりするかもしれないんだけど、のっぴには普通になんかよくわかんないメニューを言われたりされたりするときある。この質問を言われた場合は、欲しいもの please。例えばお水が欲しかったら water please。 そのメニューの中でなんかチキンとかパスタとかそういう言葉とか聞き取れたら、なんとかかんとかパスタとなんとかかんとかチキンでどっちがいいですかって聞かれても、もうそのピックアップできたキーワードだけを言っていいと思います。例えばなんかミートボールパスタとかって言われて、そのミートボールしか聞き取れなかったら、ミートボール please とかでも全然大丈夫です。その聞き取れたキーワードだけ、一つだけで答える感じでも全然伝わります。海賊王に俺はなる。次は入国審査。Immigration. What is the purpose of your visit? この国に来た理由は何ですかって聞かれます。その場合は I'm here blank.
〇〇のためです。基本的に聞かれます。自分の母国に帰ってない限りは絶対聞かれますね。そう、一つは I'm here to visit friends もしくは I'm here to visit family 友達もしくは家族に会うために来ました。もしくは I'm here for business or I'm here for travel 仕事もしくは旅行のために来ました。でもね、ここで嘘はつかないようにした方がいいです。皆さん、相手の方によるんだけど結構細かい質問とかしてくる人もいます。その国によってね、厳しい度合いが変わるのでわかんないんだけど、のぴはちょっとみたいな感じらしいので、嘘は絶対つかないようにしましょう。できるだけ細かく何をしに来たのか説明しといた方がスムーズに通れるって聞きました。ここで引っかかるとほんとなんか別の部屋に連れて行かれていろいろ細かく質問されたりするっていうの聞いたことあるから、マジで嫌だからここで引っかかるのは皆さん気をつけましょう。これは最初の1個目の質問と似てるね。1個目の質問はなんで来たんですかって聞かれた時にその理由を言ってるんだけど Where are you staying? どこに滞在する予定ですか？ I'm staying at blank 〇〇に宿泊します。もうこれどこに泊まるんですかってことですね。ホテルのね、予約のやつとか準備しといた方がいいっていうのはこういう質問をされる可能性があるからですね。魔界怖い。まあね、悪いことをしにね、魔界に来る人がいっぱいいるせいで余計ね、そういう厳しくなっちゃったからね。悪いことをする人がいなくなればね、いいんだけども、悪いことをする人がいっぱい来ちゃったせいで、だんだん厳しくなってきちゃってるっていう感じだからね。国を守るためですからね。I'm staying at my friend's place もしくは I'm staying at my family's place 友達もしくは家族のところに泊まります。で、ホテルとかの場合は I'm staying at an Airbnb これはホテルもしくは Airbnb に泊まります。Airbnb って日本だと人気になってるかな？魔界ではすっごく人気なんだけどどうなんだろう。日本でもね Airbnb なんかできるようになってるっていうの聞いたことあるんだけど、知らない人やっぱりいるか。Airbnb は自分の個人の家をホテルみたいにするために貸し出すシステムですね。民宿みたいなイメージ。多分それで合ってる。Airbnb っていう会社、なんか Uber みたいな感じだよね。Uber っていう会社があって、Airbnb っていう会社があって、個人の人たちが自分の家とか、なんか持ち家を旅行で来た人のために貸す風にしたいために登録して、みたいな。で、そのシステムがすごく魔界では人気で、多分魔界以外の国でもすごく人気なんだけど、Airbnb を使ってる場合は普通に Airbnb に泊まりますって言ったら、簡単に通じます。もちろんね、Airbnb じゃない民泊をする場合は、I'm staying at a vacation rental とかって言ってもいいんだけど、Airbnb を使ってる場合は、もう Airbnb って言っちゃってもらった方が話が通じやすいですね。魔界は個人商業が多いですね。そうだね。たまにホテルよりね、安いって聞くからね、魔界とか行く場合は Airbnb でね、調べるのをおすすめします。ただね、管理してる人がね、英語しか喋れないっていう時が多いので、それがちょっとデメリットだよね。その国の言語しか喋れない人が多いっていうのがね。確かその Airbnb のサイト行くと、その管理してる人が何語喋れるかがね、リストされてるから、そういう風に見たりしたりするのもいいかもしれないね。のっぴ先生の家は、一人でしか住めません。ちっちゃいので。残念ながら一人しか住めません。ここに一人以上いたらもう窮屈だよ。